ちゃ咳出る。なんかそれなりに動けたっていうのが欲しい。バイラサだー。6連敗かな。あ、6連敗か。ブランド。でも、死んな。あメインレン取られた。どうしてる？あ、20増えたよ。勝ったら。33しかもらえない。あ、20増えたよ。勝ったら。あと1回でめっちゃ活躍しないとブロンズ1に上がれない感じか。めっちゃ活躍して勝つ。43。さっき33しかもらえなかった。だんだんもらえるの少なくなってきちゃった。出て頑張りたいけど。やばいじゃん。ジャンナとベインだよ。ノームは買えない。グランドサポの時どうしたらいいんだろう。ハフ。やったー。今回はまたそんなしな
今がきつそうね。硬すぎて無理なんだけど。うんと先出ししたらほぼ止められるから。そうだね。ゴミボット通報しましょう。ほんとレオナトップ全部。トップもオラフのプレデター怖いんだけど。だからエクスキューショナーかな。エクスキューショナー。バロンとドラゴンが全部取られる。で、これね。ワニと妖怪が硬いのが、硬い人が強いと一回勝てばもうあれなのかな。あるかな、2に。そうだね、ブリンク。そうだね、ブリンク。ヤスオと、ジャンが。こっち、めっちゃいっちゃってやばかったけど。